国立競技場にやってきました。みんなここでやっぱ写真撮ってますね。いいですね。皆さんこんにちは、ネオンテトラのボーカル聖果です。今日はルヴァンカップ決勝ということで国立競技場にやってきました。なんとアビスパ史上初の決勝ということで、勝てば星がつきます。全力でネオンテトラ応援していこうと思います。福岡が勝つ。国立競技場外の今は福岡のゴール裏付近に来ています。試合開始前、まだ2時間以上前なんですけど、ちょっと外の雰囲気をね見ていこうと思います。行ってみます。メインゲートの方に今歩いて行ってますよ。いやもうまだ2時間以上前なんですけど、もうねほんとすごいにぎわい。いつも私関東アウェイに行くときに大体3時間前とかそれぐらいに着くように行くんやけども、日じゃないし、こんなに関東でアビサポさんがいるのがとても幸せです。普段はねやっぱりポツンと一軒家状態なので、はい、一応こうやってねこちらの方にはキッチンカーなんかもね出てますよ。いやでも本当に人が多い。もうね本当にぎわってるんですよ。この国立でねできるのはやっぱ幸せやなと思いますね。はい、とにかく人がたくさん。どうも、勝ちましょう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 、ありがとうございます、ありがとうございます。いやー、アビサボさんももうね気合十分ですよ。あー、こんにちは、どうも、お久しぶりです。ありがとうございます、ありがとうございます、勝ちましょう、はい、ありがとうございます。はい、もうみんなね気合入ってますよ、気合が入ってる。いいですね。これは何の列ですかね。あ、グッズの列だ、グッズの列ですね。すごいな、これが決勝ってやつですね。うわー、もうすごい列。オフィシャルグッズショップ出てます。大盛況です、大盛況。あ、すみません、じゃあ、はい、福岡から。これが錦穂島さんですか。です、開けていいですか。いやー、すごい。さあ、行ってらっしゃい。嬉しい。これ関東やったら手に入らんですよ。めっちゃ嬉しいです。いいんですか、いただいちゃって。ありがとうございます。いつもぼっちサポさんとして、はい、皆さんも SNS のチェックよろしくお願いします。ありがとうございます。今私はメインの方に歩いていってるんですけど、ここに今日の決勝戦を象徴する両チームのエンブレムと、受付のゲートがあります。みんなここでやっぱ写真撮ってますね。いいですね。わー、すごい、これは上がるわ、これは写真撮りたいですね。決勝に来たという感じです。中に入ってきました。もうねそこがスタンドです。入っていこうと思います。わー、来たー。まずは1人目の選手です。こちらメインスタンドのところに来ました。すごい、もう最前列にいるんですけど、ねもちろん陸上トラックがあるスタジアムなんやけども、めっちゃ近いです。すごい、もう近く見えます。やっぱり今日こうやってここに来れたこと、国立でできること、もうねすごく気持ちが高揚しています。楽しみです。あー、会長、会長今日勝ちましょう。ありがとうございます。無難にしっかりと確実に順天決めていきました。会長も応援してます。皆さんで勝ちましょう。下まで降りてくるとアビスパのベンチが見えるんですけど、あそこのベンチのね脇のところにちゃんと佐藤涼雅選手、そしてルキアン選手、井上誠也選手のユニフォームが飾られています。
本当にチーム全員で戦おうというそういうもう一丸となっている今のチーム力が現れていると思います。最高です。ただいま最終結果
チームの表彰です。2023 J リーグ YBC ルヴァンカップ優勝はアビスパ福岡です。先ほどルヴァンカップ実況に出場されましたアビスパ福岡ルヴァンカップファイナル決戦によりメダルが授与されます。ヤマトビスコップ株式会社代表田島洋社長入り島信也様よりI'm not sure.
チームメイト、ホーリーホークから娘監督と共に加わりました。この戦う瞬間、仲間たちにも熱い思いをお願いします。いや、本当に、これはもう本当に最高のチームメイトと戦ってきて、決勝の舞台で全員で優勝勝ち取ったと思うので、本当に感謝しかないですし、この嬉しさを全員でお返しオープニングゴールです。ちょっと振り返ってください。ポンちゃんがね、本当にいいボールくれたので、今日は僕シャドウ入ってたので、あそこに入り込もうと思ったので、いい形でパスボール取れてよかったです。そして前半アディショナルタイムの追加点、ところが後半に入って山岸選手が PK を取られます。そして途中入ってきたレッツの秋元選手にゴールも喫します。どんな思いが心をよぎったんですか？いや、本当は決めて少しこう余裕を持った試合できればよかったですけど、外してくれたので、やっぱり浦和さんも力ありますし、最後本当どっちに転ぶかわからなかったので、全員でしのいだシェラだと思います。さあ、優勝のレッツの優勝、ビフォーザゲーム、そしてゲーム、ピッチに立って対峙したとき、相手はどんな相手でしたか？まず、レッツサポーターの方がこの試合の雰囲気を作ってくれたと思いますし、また素晴らしい選手たちがレッツにいて、今年も優勝争いをする、こういう大会でも決勝に上がってくる素晴らしい大きいチームだと思うので、そういった素晴らしい相手とこの舞台で戦えたことはすごく嬉しく思います。そしてチームのリーグ記録8位を超えるためには、また3試合勝ち続けなければなりません。その相手が一つレッツということもありますか？意気込みを聞かせてください。残り3試合、8以上、目指している以上、超えなきゃいけない壁だと思いますし、カップ変わりますけど、負けられない試合だと思うので、ベストを超えれるように頑張りたいと思います。そして、確かにゲームの中身ではあるんですけども、遠藤はるばる福岡からやってきてくれたサポーターの皆さん、そして
アビスパ福岡ルヴァンカップ初優勝です。やりました。長く応援してきてこんな日が来るなんてもう信じられないんですけど、多分これは来年のユニフォームに星がついたらもっと実感が湧いてくるんだと思います。本当にどうなるかわからないような試合だったんですけど、もう守りきった、みんな頑張った、本当に最高の試合でした。長くクラブを応援してきてこれだけ嬉しい日はありません。本当にサポーターの皆さん本当におめでとうございます。アビスパ福岡まだまだリーグ戦は続きます。ネオンテトラは多分皆さんとまた会える機会があると思います。引き続き応援していきましょう。アビスパ福岡優勝おめでとうございます。